自業自得、日本撤退後ゴーストタウンになった町。一つ目は、中国広東省の主海、キヤノンのカメラ工場が1980年代から稼働し、電子産業の町として地元経済を支えていた。ところが、世界的にデジカメ需要が減少し、2022年に工場は閉鎖、1300人が解雇された。他にもブリヂストンなどの大手日系メーカーもチャイナリスクを心配して、撤退ドミノが加速中だ。二つ目は、メキシコ、グアダラハラ。日立がハードディスクを製造し、4400人の雇用を生んでいた。だが2007年、パソコン需要の低迷や DVD レコーダー不振が重なり、生産は中国や東南アジアに集約され巨大工場は閉鎖。数千人が職を失い、関連部品や物流業者も連鎖倒産。かつての賑わいは消滅した。最後は、アメリカのジョージア州。かつて高田工業がエアバッグ工場を構え、数百人が働く活気ある町だった。ところが、エアバッグ爆発事故で信頼を失い工場は閉鎖。労働者は解雇され、治安は悪化し商店街の客足が消えた。工場跡地は廃墟となり、街は静まり返り犯罪も増加したわ。と市民は嘆く。市は再開発を試みるが未だ活気は戻らない。